ただいまより K-1 ワールドグランプリ2001準決勝第2試合を行います。ニコラス・ペタスを一発の膝蹴りでマットに沈めたアレクセイ・イグナショフ。だがその左膝はペタスによって痛めつけられている。盟友のアドバイスに従ってフランシスコ・フィリオ、どれだけそのイグナショフの左足を攻め続けられるか。しかし容易に近づけば膝という地雷に触れる。決勝に上がるのは空手かムエタイか、ブラジルの怪物かベラルーシの天才か。共に一撃を持った2人の対戦ということになりましたね。マクハントも不気味なんですけど、はい、それ以上に不気味なのがこのイグナショフですよね。さあ果たして決勝に進むのはフィリオかイグナショフか。今開始のゴング、軽くローキックを放っていきました。まずは挨拶イグナショフ。この試合はですね、フィリオ選手にとって、はい、福岡でとラスベガスですね、はい、セルゲイ・イバノビッチとやってるじゃないですか、はい、そのセルゲイ・イバノビッチと見るとちょっとフィリオ選手にとっては苦手だと思うんですよね。こういうタイプの選手は。さあ一気に頂点へと駆け上るのか、若く23歳アレクセイ・イグナショフ。でフィリオにとってはニコラスの、ね、はい、リベンジしたいと。そうですね、これもやっぱりちょっとバランスを崩しました。空手対ムエタイの典型的な対決になると思いますから、極真空手最後の砦で空手対ムエタイの戦い。でも僕マイケルでフィリオが倒れるの初めて見ました。確かにそうですよね、ロイド・バンダムもねこのマイケルで吹っ飛ばされてましたからね、はい、強烈な右の膝。ですね、一茂さん、この膝というのはどうですか、見えてますかね、フィリオは。今のところ見えてると思いますけども、やっぱりフィリオだってもやっぱ身長差多少やっぱあるんで、はい、やっぱりその両腕でやっぱ首相撲みたいな形からの膝蹴りというのは一番危ないと思いますね。さっきニコラス選手がやられたやつなんですけど、接近してもやっぱ顔面まで膝が届くんで、なかなかニコラス選手も入りにくかったんですけども、フィリオ選手もちょっと今入りにくいんじゃないかなと思う。今のローキックをもっと対応していいと思うんですけどね。どうでリズムを掴んでいこうという、走ってると思いますよ。右のハイキックはローキックでしょうね、ニコラス選手もそうだったけど、2人の身長差はおよそ10センチあります。イグナショフの方が10センチ高い。右の膝、これはなんとかかわしていきました。バックステップ、面白いなこれ、ね、ディフェンスも硬いですね。イグナショフも目が離せません。今までのベストリザルトは3位というのが残っています、この K-1 グランプリ。右のボディ、あ、いいですね、ストレートを政権好き、ムエタイにはボディストレートってよく言いますよね。右のボディ、このミドルキックは強烈でした。イグナショフ右のックダブル、ちょっと拡大してきましたよ、ガードの上からね、でもなんかイグナショフ嬉しそうですよ、気強いですよね、気強いですよね。入場の時には笑顔でしたが、今は全くその笑みはありません。イグナショフ平ノック迎え撃った、フィリオの右も振っていきましたけれども、後ろにロープ。いや、お互いにやっぱり倒しに行ってますね。フィリオも一撃を戻してくるのか、今年のワールドグランプリ。判定で勝利に持ち込むテクニックは備えました。この K の舞台でも十分に勝ち上がっていく素質を見せています。さあラインダウンも中間点を過ぎました。ワンツーで出ていく、左のアッパー、右ノック、左ノック、右の左、そして右、さあこれは苦しくなった。初めてイグナショフが体を寄せました。いいですよ今のこの、ね、やるじゃないかという表情のイグナショフです。笑う時とメーターのファイターって聞いてるんですよ、はい、そうなんでしょうね、本当にメーターだと思ってやった方がいいですね。今イグナショフが初めて苦しくなって体を寄せました。あ、ちょっとフィリオペース掴んできましたね。さあキラリと光ったフィリオの眼差し。だからクリンチしてもね、やっぱりフィリオのなんですか、体の揚力っていうんですか、やっぱ重たい腰でですね、イグナショフが、崩せないなと思ってるんですね、身体的能力の高さ。フィリオ右ストレート、イグナショフの右ストレート、いいですよ。さあ膝が待っているか、ほら取れないですからね、あれで膝が出なくなりました。バックステップでかわしていきますフィリオ、左のジャブ。今のところフィリオの右フックが効果的ですね。それで出ていけなくなったわけですか。そうですね、来るときに思い切って振り回して、ね、右のロー、イグナショフ2ラウンドで若干フィリオが有利だったんで、はい、これポイント差になってたら、まあ、イグナショフはこのラウンドいかないとダメですね。イグナショフはこのラウンド最初から足の技で出てきました。そうですね、このあたりは作戦が見え隠れしていますか。右のロー、ローで、ローで
フィリオがバランスを崩しました、でもね、あの右のロック気をつけた方がいいですよ。強いですね、強いですよ。踏み込んで蹴ってきますから、思い切って振ってきました、右のローキック池田ショフ。たまらず空手世界王者のフィリオも膝をついた。しかしダウンではありません。ただちょっと出ていけなくなったかフィリオ。本当再三館長が言うようにですね、今のローはね来ましたよ、来ましたよね、ちょっと動きが止まりましたフィリオ。打つ毒針はその毒を放つのか。ミドルいいですよ、強烈なミドルキック、ローを返していくフィリオ。さあ来いと燃えた、イグナショフ頭の上を越えていった。アイキック、さあフィリオも出てくる。初めて感情を出しましたね、この系のリングで初めて吠えました。前蹴り、これはフェイント。のりかさん、なんかこう両者ともがお互いに引き出されてる、そんな感じしませんか。そうですね、今までポーカーフェイスだった井上選手なんですけど、ちょっとやっぱり井上選手、さあちょっと聞いてるから来いと、聞いてるから来いと言っている。さあ聞いてるか、井上選手の足がちょっと動かなくなった。あえて動いてみせる井上選手、動いて見せているイグナショフ。聞いてますね、聞いてますよ。前に出なくなりました、イグナショフ。これは完全に効いている、左の膝の上あたりでしょうか。そうですね、効いています。フィルのローキックが効いてるんですよ。さあイグナショフ出なくなった。どうやらしいですね。残り45秒、ファイナリストになるのはどちらか。フィリオが悲願の優勝に向けて、ローキックですね、勝利をつかむか。効いてるな、イグナショフが効いてるな。左ですね、聞いてるのは。しかしフィリオ分かってますかね。分かってると思います。さあイグナショフの動きが止まっていた。止まってますね。そこをフィリオつけるかどうか。時間がなくなってくる、時間がなくなってくる。残り20秒を切っている。フィリオは最後の攻撃に出られるか。右のローバランスを崩した。あ、効いてますね。残り10秒、緑とローの蹴り合いですけどね。フィリオのローがイグナショフの動きを奪った。ここでゴング、ファイナリストへの道は判定に持ち込まれます。3ラウンドを終え、うつむき加減に目を閉じたフランシスコ・フィリオ。最後のこのロー、この後動きが止まりました。非常に微妙な判定になります。ファイナリスト、スーパーサマージュマークハントと対戦するのは果たしてどちらか。ジャッジ東まさみ30対29、差がついた。青フランシスコフィリオ、まずはフィリオ。ジャッジ伊沢岡雅子30対29、差がつく。青フランシスコフィリオ、フィリオだ。フランシスコフィリオ、悲願の2冠を達成に向けて決勝進出を果たしました。ついにできましたね、フィリオが。フィリオの潜在能力が谷川さん、何か爆発した試合でしたね。やっぱ勝負強いですね。さすが世界チャンピオン。僅差の判定勝ち。しかしフランシスコ・フィリオが今ようやく笑顔に変わりました。決勝はサモアの怪人マーク・アント対極真世界王者フランシスコ・フィリオです。フランシスコ、congratulations, nice fight. Thank you. Now you're one away from being the K-1 champion. That's great. That's my dream. You have Mark Hunt as your opponent, which you've never fought before. How do you feel about it? Well, he's a very tough fighter, but I'll try to respond to him. Are you damaged in any way? Yes, very much, but no problem. Okay, how about your stamina? It's okay. Not that good, but it's okay. Thank you. Very good. Good luck. Thank you. Good luck. Wait, what? He's turning inside. Listen to him. Now, if you win the next one, you become the only man in the world to be K-1 champion and Kyokushin champion. Don't say that. That's
too much pressure. Well, wait, I mean, I'm just in a certain level that for me, it really doesn't matter the result. The result is up to God. So I do my best and God decide what's gonna be. Okay, how was your fight with Alexei? Very tough. I mean, he tried to play with me, joke, but I didn't go to his energy. I just let him play. I think it was the first time ever that you showed up so much emotion in the fight. Really? Well, maybe because I'm getting old. Okay, please tell your fans before you go to your final match. Well, doesn't matter the result. It's up to God. We accept everything. That's great. That's love. Good luck. Thank you. Boss! One more to go, baby. Now with the Kiwi guy. Kiwi guy. Я ему говорю, давай, я пошутил, До конца не доворачивал. Итак, оттара, итак, если больно будет, тогда скажите, больно, да? Это больно? И в Японии вообще. Безусловно, и будет все лучше и лучше. Я вам обещаю.